謎解き、知能を鍛えるひらめき脳トレが全部で5問です。では始めましょう。第1問、ハテナに入る魚介類は何でしょう。正解はイカでした。左辺のパーツを縦に並べると貝となり、振り仮名を上から順に読むと貝、下から順に読むとイカになります。第2問、次の動物は何でしょう。正解はアユでした。季節を表す語が縦に並んでおり、数字に当てはめるとアユとなります。第3問、ハテナに入る数は何でしょう。正解は18でした。カレンダーの数の配置を表しています。カレンダーは右に1つずつ大きくなり、下に7つずつ大きくなるため、ハテナには18が入ります。第4問、ハテナに共通して入る動物は何でしょう。
正解はキリンでした。上のように文字を埋めて横に読むと、上から月切り、キリギリス、乾電池のように、意味のある言葉が完成します。第5問、ハテナに入る漢字1文字は何でしょう。正解は壁でした。各都道府県の県庁所在地をひらがなに変換した時の語尾を左から続けて読むと、右辺の漢字の読みと一致します。よってハテナには壁と読める漢字が入ります。